広場で処刑。私たちだけで行くのは危険すぎるわ。メネックに頼めば協力してくれるはずだよ。よし、彼に相談してみよう。なあ、リンウェルの魔法も精霊術の一種だって話だったけど、それにしてはレナのとは随分違って見えるのはなぜなんだ？レナ人がどうやってるか詳しくは知らないけど、精霊力を操るのは同じだよ。やり方が違うってだけで。呪文を唱えたり不思議な記号を出したりするのか。剣の使い方にもいろいろあるでしょ。それと同じ。あ、属性の違いはあるよ。光はダナ、闇はレナにしかないから。そうだったな。じゃあ例えばリンウェルが闇の属性の魔法を使うなんてことはできないのか。自分の中にその属性の力がないから。間接的な方法ならあるかもしれないけど、私も一族が知っていたことを全部学んだわけじゃないから。そうか、教えてくれてありがとうな。うん。何か視線を感じる。目的地に着いたわよ。来たよ。私でもやっつけられそう。火の手の前にバーラスト。ダメージに気をつけて。足を踏めないで倒せるかも。小物に時間はかけてられないわ。ああ、どんどん倒すぞ。存分に力を振るいなさい。この前この元に行け。どちなさい。早手の前に宿って、炎よ狙われてない。傷を治すわ。ミルフナで早そうだね。早手の前にエアフラット。マグナレイ炎よ、巻き込め。水を直すわ。私に任せて。早手の舞。とどめだ。精霊力をまた来る。やったか。完璧だね。ファーストエイド。エアフラット。早手の舞。行け。エアフラット。炎よ、飛ぶぞ。治癒の精霊力ファーストエイド。炎よ、はたき込め。玉切れよ。先行。一枚の精霊力。
早手の前に当てる。宿り手危ない。終わりだ。以下省略。宿り手、これは大人が空中で叩くのも難しそうだね。精霊力を叩き込む。決めてくれたね。ああ任せてくれ。使えそうだな。決めるぞ。言われなくても分かってるわよ。困れたか。やっちゃうよ。そこ行け。くらえ。大変。どういうぞ。なんとか避ける。はぁ、そうね。くらえぞ。マグナレイ行くよ。当然の結果よ。片付いたわね。行きましょう。ああ、問題ない。炎よ、宿り手を精霊術よ、回転させ。
状況が逆転したら敵はわずか。押し切るわよ。決めて。もう一度踏ん張りだ。精霊力叩き込む。見覚えのある景色は安心するな。お、あ、よし。君たちか。まだ我々の方では有力な情報はつかめていない。もう少しかかりそうだ。情報なら得た。ジルファは近いうちに処刑される。連中の本部前の広場でだそうだ。なんだと。それが本当ならいつになく早いな。それだけ彼を危険視しているということか。助け出したい。力を借りたい。うん、簡単ではないが、なんとか考えてみよう。広場でやるからには、おそらく事前に告知があるはずだ。それまでに。蛇の間だ！囲まれている！なんだって？まさかこいつらが。よさないか！みんな応戦だ。メネック、俺たちも戦う。いや、君たちは先に脱出するんだ。リーメル、わかるな？うん、奥の地下水道だね。しかし他領から来た君たちをここで失うわけにはいかん。
心配するな。少々時間を稼ぐだけだ。後で連絡する。さあ、行きたまえ。町の下にこんな通路があるなんて、もっと不潔かと思ったけど。リーメル、ここは安全なのか？いざって時の抜け道だからそのはずだけど。そう都合よくいかないようね。なら後から脱出してくる連中のためにもせいぜい減らしてやるさ。行こう。俺たちが来た途端敵が、やっぱり俺たちのせいなのか。考えるのは後だよ。早く逃げないと。町の外からの抜け穴といい、どうしてこんな通路があちこちにあるのかしら。蛇の目が人目を避けて移動するためというわけでもなさそうだけど。遺跡じゃないよな。リンベル知ってるか？下水だよ。地下にあるのは凍らないようにするためだけど、大きな町なら別に珍しくないよ。そうなのか。カラグリアには下水とかなかったの？知ってる限りではな。汚物だろうが何だろうが、不要なものは全部燃やしてしまうような国だった。奴隷の死体すらだ。燃料にもならないのに不思議だったな。あれも精霊力を取り出すためだったのかもな。すまない、こんな時にする話じゃなかった。よし、なかなか刺激的な出来栄えだ。なかなか。
いいんじゃない。もう測れなかったね。
るよ。どこだ、生かす攻略、クリートバスター火の精霊術、入水の叫び、ストライク、この元に行くわよ。これは終わったろ。状況が逆転したら敵はわずか、押し切るわよ。ああ、もう一度踏ん張りだ。ファーストエゲ、異常を直すのだ。カバー、お囲まれそうだよ。自由の術よ、それ踊り回れ。終わりだ、はい、危ない行くわ。てめえ、どういうぞ、行くよ。炎よ、続けて、まっこまれ、傷を直すわ。マジンファーストエゲ、てめえ、仮の精霊術、巻き込め、仮の精霊術、見てなさい、マグナレイ、行くよ。いただき、次行く、ダナの精霊術。相手にならないわね。相手にしなきゃいいのに。向かってくるものもしょうがないでしょ。この武具、興味深い構造だ。ほんと好きなんだね。容赦しないわよ。水の叫び、はい、さらに炎よ、巻き込め、止まれたか、大破弾もらった、入って入って、巻き込め、止まれたよ、見てなさい、魔人戦闘が、この調子で決めるぞ。言われなくても分かってるわよ。このだ、行くよ。ふぅ、勝ててよかった。金槌の音っていいよな。片付けましょう。火の精霊術よ、
何かに使えそうだな。ここまで手こずるなんて。なったな。なんでこんなところに。締めていこう。
この地下道の住人か。きっと蛇の女どもの仕業だよ。グズグズしている暇はないわ。やるわよ。こんな大物が待っているとは。何としても逃がさないつもりね。みんなのためにも倒さないと。
急ぐわよ。Thank you.
大丈夫か？ブレゴン、なんでここに？蛇の目の襲撃があったと知らせを聞いたんだ。それでもしやと思ってな。ここもいつ蛇の目が来るかわからない。安全なところに行こう。残った連中は大丈夫だろうか？メネックが何とかすると信じるしかない。急げ、こっちだ。こういう場所をいくつも持っているのか？蛇の目対策にな。だから身内でも全て把握している者はいない。見つからないように気をつけてくれる限り自由に使ってくれ。それでこれからどうするつもり？ジルファを助けるんだよね？ああ、もちろんだ。問題は居場所だが。おい、見てくれ！試合のもと、カラグリアから侵入した不穏分子の公開処刑を実施する。これに伴い第2種屋内待機命令がシスロデン全域に発令された。特務及び懲罰労働従事者以外のダラ人は解除通告あるまで屋内に留まり、処刑の中継放送を視聴せよ。違反者は不穏分子として摘発される。これは命令である。今の例のジルファのことか？どういうこと？フローの話では近いうちにって。予定が早まったんだ。待ちなさい。何の算段もなしに。危険すぎるわ。そんなこと言ってる場合か。すぐ行かないとジルファが危ないんだぞ。行こうよアルペン、時間がないよ。いつか命を落とすわよ。我々も後から行く。陽動くらいはできるかもしれん。助かる。行こう、本部前の広場だ。どういうことだ？なぜ急に処刑が早くなった？落ち着きなさい。情報が少なすぎる。メネックたちがどうなったかもわからないのに。クソ！ねえ、ジルファもみんなも大丈夫だよね？とにかく今は広場に急ごう。よし、なかなか刺激的な出来栄えだ。
公開処刑はこの奥か。何をしているか貴様ら、屋内待機命令が出ているのを知らんのか。どうするの。他に入る道もなさそうだし、力ずくで押し入るしかないでしょうね。もうこいつらまさか不穏分子の仲間か。やるしかないな。行くぞ。シルファ大丈夫だよね。ああ早く片付けて立ち出そう。話している暇があるなら、目の前の敵を倒すことに集中したら。言われなくても分かってる。絶好調。どうするよ。私に任せて。最強戦士。この隊格好大肌危ない。絶好光の精霊に行く。絶好最強戦士に行く。はい、ホーター。その前に失敗撃ってみましょう。マグナの前。次から次へと。ジェルファが秩序のもとに生きることを許されし、すべての者に命ずる。我スルド、ガナベルト、ファルキリスの声を聞け。見よ、ここに我が秩序を脅かさんと試みた者やある。企てが愚かなら、それを隠し仰せると考えたも愚か。すべてのダナは今一度心に刻むべし、かかる輩が我がシスロディアに生きる余地のなきことを。さてさて、哀れな石突きよ、最後の決断を下す前に、私はお前に妨害の慈悲を示そうと思う。お前の仲間はどこにいる？それを皆の前で告げれば、しばかりは免じてもよいぞ。まあよい、時間はある。お前がその気になるか、仲間の方から出てくるか、一つ試してみる。
そろそろ舌もほぐれてきたのではないか。何を話せばいい。まずは皆に己の過ちを、しかる後私に仲間の居場所を。過ちか。確かに過ちだらけの人生だった。ずっと戦ってきたが、ほとんどが負け戦だった。生き延びるのに必死で、家族のことも満足に構ってやれなかった。たくさんの仲間を失った。家族の絆もなくした。どれもこれも救いようのない過ちだ。分けても戦いをやめなかったのが最大の過ちであったわけよな。戦いに犠牲はつきものだというやつがいた。多分そうなんだ。俺もまた戦いで守りたかったはずのものを犠牲にした。戦い続けたことに後悔はない。だが失ったもののことを一日だって忘れた日はない。失う前にそれを言ってやれなかったこと、それこそが俺の最大の過ちだ。あんたたちは俺のようにはなるな。過ちに気づけるなら手遅れになる前にやり直せ。本当に失いたくないもの、守りたいもののことだけを考えろ。あんたたちにもあるはずだ。黙らせよ。その声に耳を傾けろ。立ち上がれば壁は壊せる。スルドが作らせた腐ったれな心の壁でもだ。生きてるかよ、おやじ。ロウ、なんでこんなこと俺が。ロウ、俺は今昔話してる場合じゃねえだろ。あのクソったれどもぶっ飛ばさねえと。まあそうだな。お前そのものの息子だな。ことが終わるまで任務から外すよう申し付けておいたはずだが、担当者は後で罰せねばなるまいな。何？まあよい、本来の目的は達せられたようだからな。ジェリファー！お前がカラグリアのアルペンか。
裏切り者にダナの魔女とは面白い友を連れたものよ。友なんかじゃない、仲間だ。我々もいるぞ。メネック、無事だったんだね。あとはお前を倒すだけだ。するとガナベルト。マスターゴーの輝きは、これはメネック。もう少し引っ張るつもりだったが。それはマスターゴア、一体。おやじ。マスターコア同士の共鳴とはこれはしたり。ご苦労だった、下がれ。まさかそれじゃあんたが。いかにも。私がシスロディアのツルド、ガナベルト・ファルキリスだ。エナのスルドがダナの指導者。お互い素性を隠すのは得意と見えるが、ほんの余興のつもりだったが役に立った。カラグリアの炎の剣をおびき寄せる計画。狙いは俺だったのか。アルベン、ジルファが。親父特製の毒だ。波の治癒術では追いつくまい。長気にやむな、諸君。皆ここで死ぬのだから。逃げられると思うな。反逆者どもめ、早くしないと。他人を守りながらでは不利だわ。おやせ、しっかりしろよ、おやせ。見苦しい。死の順番が多少前後するだけのことであろう。貴様。うわ。逃げたか。とはいえ、よもやこのまま蓄電はすまい。歓迎の準備をして待つとしよう。逃げられたの？どうやらな。だが、ここもいつ追手が来るとも限らん。ジルファのこともある。ひとまず隠れ家に戻ろう。ジルファ。一刻も早く隠れ家に行こう。
親父、目開けろ親父。ダメ、毒の進行が止まらない。レイル、ジルバ、すまん、後を頼む。ロウ、そこにいるのか。ああ、いる、いるよ。だからロウ、見えない、いるのかロウ。ロウ、俺はお前に。親父、冗談だろ。まだ何も何も。以前から内通者を疑ってはいたが、まさかメネックだったとは。これからどうするの？俺は行く。ロウ、ガナベルトのやつをぶちのめす。ガナベルトは間違いなく待ち構えているわ。何もかもが罠だったのよ。罠なんか知ったことか。とにかくガナベルトの野郎は許せねえ。そうだな、その通りだ。ガナベルトは許せない。アルフェン、あなたね。どのみちスルドの元に行くと言ったのはシオンじゃないか。それともこのままカラグリアに戻るのか。そういうことを言ってるんじゃないわ。頭を冷やせと言っているの。あんたたちが来る必要はない。これは俺のけじめだ。ジルファの仇を討ちたいのはお前だけじゃない。それに今あいつを倒せないなら、きっとこの先もずっと倒せないよ。どうせ炎の剣を当てにしているんでしょうね。いいか、やるからには失敗は許されないわよ。本当にいいのか。スルドを倒してから良かったかどうか考えよう。私にも協力させてくれ。我々の問題に君たちを巻き込んでしまった。せめてものを詫びた。ここにあるものは何でも使ってもらって構わない。ここが襲われる心配はないのか。大丈夫だ。ここは私が作った隠れ方。メネック、いや、スルドも知らない。よし、行こう。ジルファの仇を討ち、この国を解放する。言い忘れてたけどよ、もしやたら守りが固い敵が出てきたら任せてくれていいぜ。守りが固い？盾とか持った相手ってこと？盾でも甲羅でも何でもさ。そういうやつは正面から殴ったって大体防がれちまうだろ。何か策でもあるの？そんな大層なもんじゃねえけど、固いもんをぶち割るのは得意なんだ。力を集中してある一点に叩き込むんだ。うまく説明できねえけど、大抵それで打ち砕ける。本当に？精霊術でもないのにそんなこと。できると言ってるんだ、信じよう。ありがとうよ。まあ、今一番拳を叩き込んでやりたいのはガナベルトのやつの面だけどな。その機会ならすぐ来るさ。
どんなもんよ。